こいつ見たことあるぜ。ダークのなんとかってやつだ。汚ねえな。雑種だろ。どけよ。生意気だぜこいつ。お前がダークの力が評判通りのネズミだな。何のことだ。いい車持つと心配でしょうがねえらしい。かかったぞ。かかったぞ。口の利き方を考えたらどうだ。俺たちは市民だぞ。それがどうして。誰かが礼儀を教えてやらなきゃならないようだな。てめえらと遊んでいる暇なんかねえんだよ。俺たちはエリート親衛隊だ。お前みたいなクズがミタスをうろつかないようにパトロールを任されているんだぞ。ポリスを呼んでほしいか。勝手なこと言いやがって。エリート親衛隊なんて知らねえぞ。助けてくださいって言ってみろよ。お前なんか殺されたって文句言えないんだぞ。クズ一匹がそんなに怖いか。うるせえ。俺たちは本気だぞ。あいつくばって泣けよ。お前はここじゃ虫けら以下なんだからな。くたばれ。ケレスに戻れ。待ちやがれ。なんで俺を助けた。別に俺はな、棚倉のエリート様だろうとなんだろうと借りは作らねえ主義なんだ。そんなに見てねえでついてこい。車なんかねえからな、歩いてもらうぜ。早く済ましまおうぜ。俺は借りを返しに来ただけなんだから。体で借りを返そうというのか。なるほど、雑種らしいやり方だ。雑種だから何だってんだ。好きでスラムに生まれたんじゃねえよ。他に返せるものがねえんだよ。あいにくだもんな。私はスラムの雑種に手を出すほど不自由はしていない。バカにするなよ。やるのかやらねえのか、どっちなんだ。それほど言うのなら支払ってもらおうか。裸になって壁に立て、自慢の体を見せてもらおうか。心配するな。楽しませてもらうよ。
ペットをしつけるのにわざわざ裸になる馬鹿はいない。どうした、もうおしまいか。いい加減にしてくれよ、俺はおもちゃじゃねえ。あんた何者なんだ。いや、そんなに、ただのブロンディさ。リキ、お前がいなくなってからもう3年が過ぎた。ケレスの街は変わらない。きらびやかな不夜城ミダスやエリートの街タナグラを横目に、よどんだような毎日が続いている。いつかこの吹き溜まりから這い上がってやる。それが口癖だったお前のことだ。きっと一旗あげて帰ってくるに違いない。そう思って俺は待った。リキ、お前は俺たちバイソンのメンバーやケレスを忘れてしまったんじゃないか。昔俺たちはケレスにうずもれるなんてごめんだぜって言っていたが、もう二十歳だ。時々ケレスにうずもれかかってるような気がしてギョッとする。なあリキ、探してたものは見つかったか。俺たち市民権のない雑誌がこの町から出る方法が本当にあるのか。その答えを知っているのはリキ、お前だけだ。俺はそう信じている。俺が相手したら飛び込むんだ。おい、冗談じゃねえぜ。ヘッドがビビってどうするんだよ。キリエ、待て。ああ、やだぜ。リキ、リキだよな。久しぶりだな、リキ。
よう、本当にどこ行ってたんだよ。パートナーほったらかしてさ。3年だぜ。こいつが頑張ってたおかげでバイソンは潰れずに済んだけどよ。なんか悪いことしてたんだろう。大人っぽくなっちゃってさ。そんなんじゃねえよ。そうだ、紹介がまだだったな。こいつキリエってんだ。お前がいなくなった後に入ったんだ。挨拶よろしくな。声が小せえぞ。よろしくな。いいぞ、バージンボーイ。なんだよ。ほら、ちょっと似てるだろ、この目つきがさ。俺はこんなガキじゃねえぞ。なんだと。やめなって。お前の叶う相手じゃねえよな、ガイ。ああ、リキよ、この3年何も変わっちゃいねえんだ。ガイが悪いってんじゃねえんだけどよ、この町じゃしょうがねえな。ああ、変わらねえな、何もかも。ダークの力って言うからどんなにすごいやつかと思ったらこのざまだもんな。毎日ダラダラしちゃスタウト飲んでラリっててさ。てめえそれでもヘッドかよ。おい、キリエ。オッドアイか、珍しいな。目のことは言うな。それよりヘッドらしく仕事の話をしようぜ。ミストラルのオークションでトリッパーをいただく。お宝を目の前にしてバイソンが何もしねえって言うのかよ。ダメだと言ったらバイクで決めればいいさ。俺が勝ったらオークションに行く。いいな、リーダーさんよ。てめえはよっぽど怪我したいらしいな。一体いくつだ。まだケツの青いガキだろうが。ビビりやがったな。バイソンのことは俺が決める。てめえはおとなしく来ればいいんだよ。じゃあ行くんだな。ああ。見てみろ。え？いきなりなんだよ。なんだこいつは。わからねえが売り物なんだろうな、こいつも。こんなやつペットにするやつの気が知れねえな。な、行こうぜ。おい、そのトリッパーは日倉庫だぜ。本当か？ここだって言われたんだがな。いや、20ケースだけ移すことになったんだ。
確かに。それじゃ俺が行こう。悪いな、助かるぜ。本当にここなのか。うわっ、やったぜ。ちょろいもんだな。あとは頼んだぜ。うん。皆さん、こちらをご覧ください。ナンバー B1608。 それでは2000万クレジットから。こっち見てるぜ。俺たち日記があんのかな。こりゃブロンディと知り合いになれるチャンスだぜ。バカを言うな。もうにビビってんだよ。ブロンディが怖いのか。ガイ、行くぞ。リキの野郎。ペット、はあ、あれのことですか。あれはスラムの雑種です。ペット管理法の適用はできません。たかがトリッパーではありませんか。わざと見逃してやったのがお気に召しませんか。今さら警告の必要もないでしょう。遅かったじゃないか。ユピテルに何か言われたな。あのリキとかいう雑種のことか。図星か。だから俺がもうやめろって言ったじゃないか。いいか、これがお前、これがリキだ。お前のやっているのはこうだ。つまり私はチェックがかかっているのにポーンを取りに行く愚かなナイトってわけか。笑い事じゃないぞ。俺がユピテルならこうしてる。これが当然だろう。わかった、もう何も言うな。失礼します。お客様がお見えです。ケレスの雑種でキリエという。下のロビーで待たせておけ。いや、カッツを呼んで相手をさせろ。Thank you.
お前がキリエか。誰だてめえは。イアソンが来ると思ったか。あいにくだな。お前のようなチンピラに直接会うほどエリートは暇じゃない。なんだと。仕事の話をしよう。お前は俺の指示通り動いてくれればいい。たとえ仲間を裏切ることになってもな。俺はブロンディのイアソンに会いに来たんだ。大変な鼻息だな。だが返事はイエスかノーか一つでいい。ノーと言ったら後の保証はできないかな。わかったよ。本当にイアソンの仕事なんだな。信用できないならやめてもいいぜ。そんなことは。あんたの名前は。これからマーケットを泳いでいこうというのならカッツェの名を覚えておくことだな。今表通りでキリエを見かけたぜ。すんげえ高級車乗って人を蹴散らしてやがんの。あいつ汚えことやってるらしいぜ。ダチをアンドロイドに回してよ。自分はマージンでペットとやり放題だとよ。そうか。俺の聞いた話じゃ闇ブローカーのカッツェとつるんでるらしいぜ。つるんで何やってんだ。とても口で言えねえことだよ。なんだそれ。わかんねえよ。とにかく評判悪いぜあいつはよ。相変わらずだな。これはこれはどこのご霊足かと思ったぜ。俺たちなんかお見限りだったんじゃねえの。まあそう言うなよ。いい話があるぜ。いい話って。ただ物を運ぶだけなんだが人手が足りねえ。そんでやってきたってわけだ。どうだやってみねえか。なんだただ働きか。ペットとやらしてくれんじゃねえのかよ。おめえでもいいんだぜ。いい思いしてるそうじゃねえか。礼金は3万クレジット。一人頭は5000クレジットでどうだ。5000クレジット。冗談だろ。おい、やばい仕事じゃないだろうな。嫌ならいいよ。別んとこに頼むからさ。ちょっと待てよキリ。ただ運ぶだけでいいんだな。まあがっつくなよ。まずはヘッドの意見を聞こうじゃねえか。ミダスの仕事だな。そうよ、ペット絡みでな。さあやるのかやらねえのかどっちだよ。てめえは信用できねえ。そりゃ悪かったな。まゆっくり話し合ってくんな。また連絡するよ。じゃあな。リキか。おう。4年ぶりだな。あ、どうした。いや、キリエの話には何か裏がある。俺が知りたいのはあいつのバックにいるのは一体誰なのかということだ。お前は誰だと思う。あいつはミダスのペットショーが使うリングをしていた。俺だって昔はあんたの使い走りをやってたんだ。指輪がタダじゃないってことぐらいは分かってる。あんたなんだろカッツェ。はっきり言ったらどうだ。イアソンだってな。俺の仲間をどうするつもりだ。これが何だか知ってるな。ファニチャーの認識表だろ。俺は
イアソンのファニチャーだったんだ。ブロンディ専用ファニチャーだった俺は、ある日ちらりと小耳に挟んだことがあったんだ。何を？棚蔵の秘密さ。好奇心なんてのは味を占めたらキリがなくなる。部屋の端末機を使って半年かけて探り出した。生きた家具としての扱いを受けていた俺が棚蔵の秘密を盗んでいる。逆探知センサーが作動する一歩手前でやめるスリルは、じんじんうずくような錯覚がしたよ。たかがファニチャーのお前がここまでやるとはな。いい腕だ。切り落とすには惜しい。そいつを生かしてみる。イアソンを甘く見るな。そして本当に自由になりたいのなら、この棚蔵から出ていくことだ。そういうことだ。カッツェ、早く行け。結局キリエに乗せられちまったな。お前あの後どこへ行ってたんだ。ちょっとな。イアソンを甘く見るな。リキ、お前おかしいぜ。何か隠してるんじゃないか。ガイ、もし俺がバイソンを抜けたらお前どうする？何？やっぱり何かあったんだな。俺にも話せないことなのか？いや、いいんだ。忘れてくれ。ガイ、キリエから目を離すな。もし何かトラブったら構わず逃げるんだ。話はついたようだな。おい、キリ、積み込んじゃう前に中身見せてくれよ。気になって眠れねえよ。よし、いいだろう。港から送り出して辺境惑星の金持ちやお偉いさんのペットになるのさ。一体1億クレジット、総額いくらになると思う？カーゴ3台で60台だろ。いや、60億クレジット。てめえの財布と比べてみな。手間賃ぐらいで驚いてちゃこういう仕事はできないぜ。おい、キリエ、どういうつもりだ？みんなここで解散だ。アマよ、キリエ。みんな、逃げるんだ、早く。うわっ。
んなとこから飛び降りたら死んじまうぞ。リキ、かえ！貴様、どういうつもりだ？そうどなんなよ。てめえ一人じゃどうしようもねえだろうが。貴様！どういうことなんだよ。言えよ。言えないって言ったら俺をこっから投げ飛ばすのか。そんなことしても無駄だぜ。もっと頭のいいやつかと思ったぜ。ま、ジョーには勝てねえってとこか。ご苦労だった。行け。こいつをミダスポリスセンターに連れて行け。ただし傷はつけるな。畜生、ガイは、みんなは、汚ねえて使いやがって。言ったはずだぞ、リキ。お前は戦う覚悟があるか。この棚蔵すべてを敵に回してな。了解しました。早急に対応します。リキを釈放せよと上からの命令がありました。何？あいつはこの事件の首謀者だぞ。とにかく詳しいことはこの後署長室で。お前は釈放だ。だが自宅から一歩も出るな。逃亡したら命の保証はない。ペットはおとなしく飼い主の足でも舐めてりゃいいんだよ。ペット登録に載ってるんだよ、お前の名前がな。カイ、リキ、カイ、ガイ、大丈夫なのか？さっさと歩け！ガイ！リキを連れ戻す？なぜだ？自由にしてやったのではないのか？三年だぞ、ラウール。リキを飼いならすのにそれだけかかった。ペットリングを外したのはちょっと息抜きさせてやろうと思ったからだ。私はリキを手放したつもりはない。イアソン、本気で言わせてもらうがな、あいつはやめろ。ユピテルの警告に二度目はない。それはお前が一番よく知っていることだろう。たかが雑種ごときでブロンディの地位を棒に振るのか。ユピテルか。だが私は仕事上でミスしたことは一度もない。今までも、そしてこれからもだ。それに比べれば雑種のペットなど小さい問題に過ぎん。
俺に向かって詭弁なんか使うな。俺はそんなことを言っているんじゃない。雑誌をペットにする、それ自体が問題なんだ。ましてあいつだけ特別扱いするなんていうのはな。イアソン、この棚倉ではユピテルイコール秩序なんだぞ。もしユピテルの怒りでも買ってみろ。お前の頭をいじる羽目になるのは俺なんだからな。おい、聞いてるのか。もし私がリキを愛していると言ったら笑うか、ラウール。久しぶりだな。イアソン、一体何しに来たんだ。出て行けよ。お前の顔なんか見たくねえ。お前を迎えに来たんだ。そうか、それでバイソンを潰したのか。仲間を返せよ。返してやるよ、歩けるようになったらな。ガイは、ガイはどうなるんだ。さあな、ペットにするかミダスに売り飛ばすか、ちょっと頭をいじって聞き分けのいいセックスドールにしてもいい。私が冗談を言ったことがあるか。無傷で返してやってもいいぞ。俺にどうしろって言うんだよ。エオスに戻れ、遊びは終わりだ。なんで俺なんだよ。自由にしてくれたんじゃねえのか。リッキー、間違ってもらっては困る。確かにリングは外してやったが、お前の登録までは消してない。お前は今までも、そしてこれからも私のペットだ。何を怯えている。私が手荒な真似をしたことがあるか。お前は私のもの。世界が崩れ落ちようともな。いつかお前を殺してやる。ブロンディ相手にそういうセリフが吐けるのはお前ぐらいなものだ。どうした、言ってみろ。してくれよ。そう、それでいい。リキよ、愛のくさびって知ってるか。お前とイアソンのように愛入れないものをしっかり一つにつなぎ止めるやつのことだ。それを人は愛というのかもしれない。だがな、リキ、ペットリングをはめられてどうしようもなくなってから気づいたって、もう遅いんだぜ。
おっと、脅かさないでくださいよ。実は残りの半金をいただきに来たんですがね。そこの箱は開けてみたまえ。気に入ってもらえたの。そしてこれも差し上げ。キリエ、まずは棚倉の作法を覚えてもらおうか。そんな。ガイ、待っててくれたのか。俺のせいで。んなこと言うなよ。らしくないぜ。お前んとこ行ってもいいか。ああ。リキよ、俺たちまたペアリングパートナーにならねえか。3年の間にお前に何かあったのは分かっている。でもよ、あの時お前は俺たちのために飛び降りようとしたよな。自分だって死ぬかもしれないってのによ。あの時の顔は昔のまんまのリキだった。俺の好きだった、眩しいくらい熱い力だった。ガイ、その時俺は思ったんだ。それだけでいいじゃねえか。お前は変わってなかったんだって。それで十分じゃねえかって。みんな忘れてなんて虫のいいことは言わん。だけどまだやり直せるだろう。初めて会った時みたいにまた二人でやり直そうじゃねえか。カイ、違うんだ。何がだよ。違うんだ、話を聞けよ。カイ、お前を釈放したのはポリスの判断じゃないんだ。いや、そう、あのオークションで見たブロンディがポリスに手を回して。わかるか。どういうことだよ。お前はあのブロンディに何か負い目があるのか。どうなんだよ。おい、はっきり言えよ。俺はイアソンのペットなんだ。リキのペット。あそこにペットリングをつけられ、3年間あいつの足の裏を舐めてたんだ。今でもそうさ。ガイ、お前が帰ってこれたのは俺があいつのあの手でイアソンに体中を撫で回されて。バカ野郎。誰かにケツ振るぐらいなら死んだ方がマシだって言ってたじゃないか。ブロンディのペットだと。それがお前の答えかよ。ごめん、そんな奴に触られて平気でいたのか。誰よりも誇り高かったお前じゃないか。出て行け。もう二度とここへは来るな。
分かってたじゃないか。本当に自由になりたいのなら、この棚蔵から出ていく。